思ってたけど違ったんだね。人命からなら一周回って可能性あるか。てか領域どこなん？熊とそうは違えって話だけど、熊その笑って鹿児島じゃん。隼人になりましたって説つか鹿児島、球磨川、球磨村、結構下の方じゃ。熊本平野で活動してたの誰？宮益山大国説なら菊池市、菊池彦、船国エリアって結構広くね。実際なくなった卑弥呼、死因不明だけど船国と戦争中、義に中佐求めたけど間に合わず、かなりの強国があったってこと。大感冒で大感動、前は真っ白ケーキ持てたからな。今回も貯蓄持てるけど雨男の限界値出た満足。大感冒で大感動、前は真っ白ケーキ持てたからな。今回も貯蓄持てるけど雨男の限界値出た満足。総称興奮全国の 30% が集まる熊本、面出し気動機分布見てもここだけ痛い。独自の文化圏だったこと明らか。要は邪馬台国格な国家ってことだよね。卑弥呼と卑弥呼こ名前似てるのも同じ一族だから仲悪いとか、しょっちゅう大和に反発する熊荘、貢ぎ物を送ってこなからで大和だける稽古天皇てか逆いや従ってた時期もあるってこと。三角関係面白いグリプス戦役、ついつい注目されがちな上国だけど滅ぼしちゃった可能性もある熊荘な国の守護日。大感冒で大感動、前は真っ白ケーキ持てたからな。今回も貯蓄持てるけど雨男の限界値出た満足。大感冒で大感動、前は真っ白ケーキ持てたからな。今回も貯蓄持てるけど雨男の限界値出た満